أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين。先週、神は私たちに英国の年次総会を開催する機会を与えてくれました。この3日間で私たちは神よりの数えきれないほどの恩寵を目撃しました。今年も最初は COVID の流行の蔓延のため、去年のように小規模で集会が開催されると考えていたが、それでも先月、英国のすべてのアハマディたちが集会に参加することを許可するべきことが決定されました。この決定について当初、集会管理は少し心配していたが、とにかくその後彼らは準備し始めました。そして私が言ったように、私たちが神よりの恩寵を降りてくるのを見ました。総会が非常に熱心に待たされ、一年中それを待っています。オーガナイザーは大掛かりな準備をしなければなりませんが、総会が始まると、この3日間がどのようにあっという間に過ぎてしまったのか分かりませんでした。今年は人々がいろいろな面で不安もありました。一部の人は私にも手紙を書いて懸念を表明しました。人々自身もたくさん祈っていたし、私も祈っていて、ジャマートの人々もまた祈っていました。とにかく神はすべての恐れと懸念を平和に変えました。蔓延している COVID の流行もその理由の一つでした。しかし、一部の参加者にはそれのある程度の影響があったかもしれません。しかし、一般的にアッラーの大きな恩恵がもたらされました。とにかく今、私は総会について話したいと思います。総会の次の説教では、通常私はボランティアたちに感謝したり、参加した人々のコメントに言及したりします。そしてまた、総会に関連する神よりの恩恵についての言及もあります。最初に、私は総会の準備から巻き上げまで虫もよくに働いてくれたすべてのワーカーたちにお礼を申し上げたいと思います。そして今まで巻き上げのこの仕事は何らかの形でまだ続いています。そしてまた集会中様々な部門で働いていた男性と女性たちが自分の能力に応じて一般的に良い仕事をしたので参加者全員が彼らに感謝すべきです。これは何らかの形であなたに利益をもたらす人は誰でも何かがあなたのために働いた場合、それに対して感謝することはイスラムの倫理です。そして人間への感謝はアッラーへの感謝につながります。子供、大人、女性と少女たちのすべては真に奉仕しようとしました。いくつかの欠陥や弱点も表現しましたが、そのような大きなアレンジメントでは、これらの弱点が発生しますが、これらの弱点や欠陥を取り除くのはオーガナイザーの義務です。例えば、ラジナの食事を提供する部門についての不満があるとか、それ以外のこともあり、それらについて人々からの手紙が届き、私はオーガナイザーにそれらを送っていますが、彼らは同時に調べて、それらの欠陥を自分のレッドブックに記録し、来年はすべての部門でよりよく管理するために努めるべきですが、とにかく一般的にワーカーたちは多くの仕事を果たし、良い仕事をしました。
子供たちもまた真にそれぞれの役割を果たしました。とにかく私は彼ら全員に感謝します。MTA も非常に良い報道をしてくれました。今回彼らがすべてのスタジオを自分で用意したので何千ポンドも節約できました。今年は多くの先進国と未開発国を総会の議事進行中に接続されていたので、ここに座っている人々も他の国にいる兄弟を見ていました。私たちは MTA のカメラアイを通してその団結さの光景を見ました。これはアッラーよりの特別な恩寵であり、MTA のワーカーたちは MTA を通してジャマート・アヘマディアの唯一さを全世界に見せて、反対者たちの口をつぐみました。とにかく今、私は何人かの非アハマディアの人及び仲間たちのコメントを提示し、アッラーよりの恩寵及びアッラーがどのように総会を通じてイスラムのメッセージを世界に伝えたかについて言及します。ニジェールの非アハマディアであるアブバカル・シニさんという人ですが、彼は非アハマディアの神学者であり、ナヤメシティのモスクのイマムでもあります。彼は語ります。私が最も感銘を受けたのは、当時のカリフに対する人々の愛好と愛情に満ちた関係及び人々がどのように当時のカリフよりの一つの合図に完全な服従を示し、スピーチの間、完全な沈黙とサイレンスを守っていました。それから彼は言います。まるでこの愛が神ご自身によって人々の心に置かれたかのようでした。なぜならば、それは捏造の疑いが全くなかったからです。それから、ブルキナファソのイスハークさんというもう一人の非アハマディアの方は述べます。あなたたちの年次総会は非常に素晴らしく、他にその例が見つかりません。多くの人が一堂に集まることは奇跡に他ならず、そして一人のイマームに従うことによって、この総会は比類のないものでした。彼は言います。誰かが信じようと信じまいと、今日、アハマディアだけが真のイスラム教であり、人々がこの事実を認識し、それを受け入れる日はそう遠くありません。これはイスラム教徒である非アハマディアの人のコメントです。神は彼をこの方向に傾向させています。次に、フランス領ギアナからのシリア人である非アハマディアの人ですが、彼は初めて総会を見ました。アラビア語を話す人のために、モスクの中で MTA あるアラビアを通して議事を傍聴する取り決めもありました。彼は述べます。私は初めてジャマートのメッセージを聞き、カリフのスピーチを聞いたのもこれが初めてです。私はイスラムの真のメッセージを世界に伝え、カリフに忠誠を誓って全世界で活動している組織がムスリムたちの間に存在することに非常に感銘を受けました。私はインシャアラ間違いなくあなたたちのジャマートについてもっと研究し調査します。次にまた議事を聴取するために来た同じフランス領ギアナからの非アハマディアであるイスラム教徒の一人ですが、彼は述べます。私はイギリスの年次総会の議事を聴取したのは初めてであり、私は非常に感銘を受けました。あなたたちのジャマートは国際的です。彼は言います。私の本当の出身地はギアナ・ケナクリです。集会の議事進行中、ライブ配信により多くの国がこの集会に関与しているのを私は見ていましたが、ギニア・コナクリは見られませんでした。私がちょうどこれを考えたところで、ギニア・コナクリのジャマートのビデオが画面に表示され、あなたたちのジャマートがそこにも設立されたことを私はとても嬉しく思いました。あなたたちのカリフによって女性の権利について説明されたことで、私は自分がイスラム教徒であることを誇りに思っています。リベリアからの非イスラム教徒のゲストであるボブ・エム・ダローさんは電気部門のマネージャーとして働いており、教養のある人ですが、彼は述べます。私はアハマディアのカリフ
のスピーチを聞いて非常に感銘を受けました。それまでは私はイスラム教に女性の権利がないと思っていましたが、今日このスピーチを聞いて私はイスラム教では女性の権利が他のどの宗教にも見られないほど詳細に説明されていることを知りました。これまで私はジャマート・アハマディヤが非常に組織化されたジャマートであることを聞いていました。今日はジャマート・アハマディヤがどのように一人のイマームの手で団結され、世界平和への取り組みに従事しているのかを自分の目で見ました。ザンビアのカテボレさんという紳士は職業として牧師ですが、彼は述べます。年次総会の最後の日、あなたたちのカリフの閉会のスピーチを聞いて非常に感銘を受けました。彼は言います。あなたたちのカリフのスピーチは非常に素晴らしくありました。私はイスラム教では女性への権利がそれほど素晴らしく述べられていることを全然考えていませんでした。私はイスラム教が女性の権利を奪い、女性にいかなる自由も与えていないと思い、私によればイスラム教が女性を家の中に閉じ込めているという見解でしたが、今日このスピーチを聞いた後、私の見方が変わりました。私はイスラム教によって女性に与えられた権利がキリスト教によっても与えられたものではないということを宣言しても恥ずかしく思いません。彼はキリスト教の牧師ですが、彼は言います。イスラム教によって与えられた権利はキリスト教によって与えられていません。私は理由もなく自分の女性を虐待し、女性たちを自分の奴隷とみなしています。あなたたちのカリフは男性が何らかの方法で自分の権利を力ずくで果たしてもらおうと確かに正しく言いました。今日私はイスラム教では暴力的な教えが許されず、むしろイスラム教の教えがとても素晴らしいものであるということに気づきました。次に、コートジボワール出身の説教されている人ですが、彼は述べます。ジャマートは様々な情報源を通じて紹介されていましたが、イギリスの年次総会では別の方法でそれが紹介されました。彼は初めてテレビを通じて総会をライブで見ました。総会の取り決めを見て、彼は非常に感銘を受けました。彼は言います。これほど多くの人が組織的かつ礼儀正しくプログラムに参加していることは、ヘラファトによるトレーニングが彼らに大きな影響を与えていることを示しています。彼は言います。私は人々が聖預言者の手にどのように忠誠の誓いを立てていたかを知らなかったが、今日人々がカリフの手に忠誠を誓っているのを見たことによって、私の心が受けた影響とその状態は言葉では言い表せません。彼は言います。これから私は定期的にあなたたちのカリフの説教を聴取すると、今後キンシャサでも入国管理局の代表者が来て、そこで総会に参加し、人々と一緒に私のスピーチを聴取して、次のように言いました。このスピーチによって私は自分がどうして今までアハマディにならなかったのかということを考えるように強制されました。そして彼は今後も引き続きミッションハウスに来てジャマートについてさらに研究することを約束しました。MTA によって人々のトレーニングも行われています。マラオのジャマートのミッションハウスでもイギリスの総会を聴取するように手配されていました。マラオはカメロンのジャマートの一つです。ここで総会を聴取していた人々の中で近くの村のウマルと呼ばれる女性も含まれていました。彼女は3日間もプログラムから恩恵を受けました。総会が終わった後、彼女は出席者全員に向かってこう言いました。私たちは MTA を持つことによって幸運です。MTA はテレビチャンネルだけではなく、むしろ人々が毎日知識を学ぶことができる学院や大学です。この3日間で私たちは多くの知識を得ました。私たちはケーブルを通して MTA を利用することができます。あそこにも MTA はケーブルで利用できます。ですから、誰もがこれを利用して利益を受けるべきです。彼女はそこでこのアドバイスをしました。そしてみんながイスラムについての知識を
増やせるために家の中で MTA を定期的に見るべきであり、子供たちにも見せるべきです。私たちは自分の信仰を強めるために、当時のカリフのスピーチと説教を特に聴取するべきです。また、コンゴ・キンシャサからの別のコメントですが、エリブのジャマットでハンバリー派のイスラム教徒のイマムが総会のプログラムを聴取するために招待されました。集会の終わりに彼はジャマート・アハマディヤが聖預言者モハンマドによって私たちに与えられたイスラム教の真の教えを提示した方法がジャマートだけの優れた功績だと言いました。私は今どうしてもジャマートに参加したいと思っています。アッラーは彼がそれをできるのを助けますように。アルバニア人の説教されているイスラム教徒であるヴィルマという女性は次のように述べています。イギリスの年次総会は並外れた参加者の数によって盛大な集会でした。私はまだジャマートに参加したことはありませんが、この集会をきっかけに、このジャマートの重要性と真実さについて真剣に考えるようになり、当時のカリフのスピーチを聞いて、自分が彼の言うことに賛成だと感じました。彼が説明した主題は、私の信仰を大いに高めました。私は自分が今後も個人的にこのような集会に参加できればと思っています。フランス領ギアナであるアフガニスタン人の女性が子供たちと一緒に閉会のスピーチを聴取するために来ました。彼女は言います。私たちはあなたたちのジャマートについて少し知っていたが、イギリスの総会でのあなたたちのカリフのスピーチを聞いた後、奇妙な状態になりました。イスラム教における女性の権利について聞いたとき、私たちの宗教が女性の権利をどれほど重視しているかを見て、私はとても安心しました。彼女は言います。それはおそらくタリバンがアフガニスタンで確立したいイスラム教が女性にいかなる地位も与えないので、より多く感じられていました。それと逆に、実際にはイスラム教が女性への権利を完全に保障しています。リベリアの非イスラム教徒のゲストであるアモース・ゴンセイさんは、教育を受けた警察の CID 司令官です。彼は招待されて集会に参加しました。彼は私の2日目のスピーチを聞いたとき、彼がとても感銘を受けたと言います。彼は2日目に招待されていましたが、3日目に彼は自ら再び来ました。そしてスピーチの後、彼はこう言いました。イスラムについての彼の意見は非常に否定的であり、その理由のいくつかは一部のイスラム教徒の状態でしたが、総会のプログラムを見た後、私はイスラム教が平和な宗教であり、ジャマート・アハマディヤがあらゆる点で人類に奉仕していることに気づきました。そのため、今日からイスラム教に対する私の考えは変わり、それについての理由法が取り除かれました。彼はまた、ジャマート・アハマディヤがこの地域にもっと早く入ってきたならば、今まで多くの人々がジャマートによってイスラム教に改宗しただろうということも言いました。フランス領ギアナでもまた総会を聴取するためのジャマートによる取り決めがありました。それは小さなジャマートであり、そこに少数人が来ました。そこにハイチという国に属する説教されている2人のキリスト教徒は閉会のスピーチを聴取するために来ました。彼らはこう言いました。私たちはあなたたちのカリフが自分のスピーチのために選んだ課題、つまり女性への権利というものについて、私たちが過去2日間お互いに話していました。つまりイスラム教における女性への権利は何であるかという同じ課題であることに驚きました。2人は友達でした。イスラム教が女性への権利についてこれほど完璧で包括的な教えを提供していることを私たちは知りませんでした。もし今日あなたたちのカリフのスピーチを聞かなかったならば、私たちはこの美しくて完璧な教えを知らなかったかもしれません。
今日、女性の権利について多くのことが語られていますが、男性と女性の両方の責任についてでは、実際にイスラム教がそれらを本来的に提示しています。最近、これらの人はムハンマドの生涯を読んでおり、そして彼らはさらに文献を求めています。モーリシャスからのレポートですが、そこで放送を見るために集まった人々の中に国会議員であるタニア・デワレさんが来ました。彼女は政務官も務めています。彼女は言います。素晴らしい光景です。ジャマート・アハマディアのイベントやジャマート・アハマディアの文化を見学することの素晴らしい経験です。皆さんがロンドンのような都市でこれほど大きな宗教的イベントを開催していることは非常に印象的です。彼女は言います。今日の経済的及び社会的状況を考えると、宗教が非常に重要になっていることも事実であることがわかります。これほど多くの人々が自分自身を反省するという精神的な目的のために集まることは素晴らしいことです。特に私たちがみんな世界が多くの危険に見舞われている困難な時期を経験しているこの時に、私にとってこの種類のことは社会を制度に導き、高い道徳を維持するために非常に重要です。この経験は私にとってとても良くて、私はここから多くのことを学びました。同時にこれらの瞬間は私にとって心配です。信参者たちも彼らのコメントを送りました。ブルキナファソからの信参者である女性のハッワさんは述べます。当時のカリフの率直で明確な言葉は、私たちが真のイスラムとしてアハマディアに忠誠を誓ったのは、他の人をアハマディアにするためだけでなく、むしろ私たち自身もどのように社会の理想的なアハマディになり、自分の言動を結集することにおいて自分の信仰を強め、革新において進歩するために忠誠を誓ったのです。さて、アフリカの人々が無学であると人々によって言われていますが、今この女性は私たちの言葉と行動が統一されるべきだと言っています。これは教育を受けたすべてのアハマディにとっても、そして自分が教養のある人だと思っているアハマディたちにとっても、そしてヨーロッパに住んでいる人々にとっても考慮するべきことであり、彼らはどこでも自分の言葉と行動を統一するように考えるべきです。インドネシアからの新参者である女性は述べます。イギリスの年次総会は非常に並外れたものです。彼女は言います。私は新参者なので、私にとってこの神聖なジャマートによって自分が精神的に進歩する時です。私は人々がこの祝福された集会に参加するために大勢で来るのを見ました。私はテレビを通してだけこの集会を見ましたが、私は身も心も総会に出席していたかのようです。この総会により、この神聖なジャマートへの私の信仰が高まり、そして将来私はさらに改善できるだろうと思います。今後ブラズウェルからのレポートによると、私の夫人たちへのスピーチを聞いた後、地元のラジナはイスラムアハマディアを布教するために自分自身と自分の子供たちにあらゆる種類の犠牲を払うように準備させることを約束しました。それから新参者の一人は述べます。精神的な環境で3日間を過ごしましたが、私たちが望んでいるのは毎日をこのように過ごし、私たちが精神的な雰囲気を楽しみ続けるということです。インドネシアからの新参者であるエリー・ヘマワンさんは述べます。私は新参者の一人ですが、ライブストリームを通じてイギリスの年次総会を聴取した後、私からは素晴らしいという一つの言葉だけです。私はイスラム教徒の中で、そのメンバーたちが世界中に広がっており、24時間放送しているテレビ局を持っているイスラム組織が世界でただ一つしかないことに驚いています。私はかつてエホバの証人やモルモン教徒
やアドベント SDA のようなイスラム組織があるかどうかを自問していました。これらのすべての組織はキリスト教徒であり、何百万人もの信者を持ち、何百カ国で活動しているが、私はジャマート・アハマディヤである一つのイスラム組織が世界中で広がっているということによってこの答えを得ました。そして私は自分がこの組織のメンバーであることを嬉しく思っています。このイスラム組織こそは私の性格と身分に合っています。今、私はアハマディとして有用な人間になり、肉体的及び精神的な発達を告げることができます。カザフスタンのバグバヤス・ダオリンさんは述べます。総会は私の心に特別な影響を与えました。私は精神的な雰囲気の中で年次総会のプログラムを妻と一緒に聴取しました。当時のカリフのスピーチは言葉では言い表せないほど心に特別な影響を与えました。同様に他のスピーカーのスピーチもとても良かったです。世界のすべてのアハマディたちが MTA によって総会のプログラムを聴取することができました。アッラーがすべてのワーカーとオーガナイザーに最善なる報酬を与えますように。そしてまた、アッラーが私にこの精神的な感覚と状態を来年の総会まで持ち、そして永久に残るのを助けますようにと、自分自身のためにも祈るようにリクエストしました。ザンビアの新参者の一人が私のスピーチを聞いたとき、彼は感情を抑えきれず、目から涙がこぼれ始めました。隣に座っていた人が尋ねたとき、彼は答えられず、しばらくの間、会館から外へ出て行きました。涙を拭った後、戻ってきたとき、彼が尋ねられて、こう答えました。私は生涯で初めて当時のカリフを見たり、彼の声を聞いたりしたので、目から涙が流れ始めたと。彼は言います。私は80歳です。私は狼のような人々、つまり残虐な人々の中で一生を過ごしました。そして、アハマディヤを受け入れた後、私はイスラムの本当の教えが愛を広めることであり、人々の間に憎しみを広めることではないということを知りました。そしてまたある日、ファジャルの礼拝後の説教の後、彼は立ち上がってすべての人々に語りかけてこう言いました。このモスクを人々で満たすことはムラビの仕事であるだけではなく、むしろ私たちみんなの責任であり、私たちがすべての人に説教するべきだと。オーストラリアからの新参者の一人であるイーサ・ゲブリエルは以前にある程度の忠誠を誓ったが、ヒアハマディアの人々による非難、特に集会が新規さであるという非難の影響を受けることもありました。彼もまたそこのベトル・マスルール・モスクで国際忠誠の誓いに参加し、そして彼は私の疑いと疑問はすべて取り除かれたと言いました。なぜならば、総会がアッラーの大義のために開催されていることがはっきりと見えていたからです。これは私にとって自分の信仰を改める機会でした。忠誠の誓いの際に祈りに参加することによって、そして当時のカリフと一緒に祈願に参加して、私は自分の祈りが確かに受け入れられるだろうということを完全に確信しました。集会のプログラムを見て、人々が信仰を強めることもあります。オーストラリアからの新参者であるニキアス・ギブリさんは述べます。国際忠誠の誓いは私にとって素晴らしい経験であり、その時に私が経験した精神的な状態は、私が今まで経験したことのないものでした。その精神的な雰囲気は私に心の安らぎと精神的な陥落を与えました。レシトからの新参者であるヨセフ・アルハ・ビサさんは述べます。私にとってこれが最初の集会であり、私は初めてカリフを見ました。彼がイスラム教のより高い教えを通して社会の弱点と悪を改善する手段を説明した方法は今日までどこにも聞いたことがありません。キリスト教の中でも私はそれを学びませんでした。私がアハマディヤについて調べている間に当時のカリフの写真を
初めて見たとき、私は夢の中でアッラーによってこれが真実な宗教であると言われました。私がアハマディヤに改宗して真のイスラム教を受け入れるのは実際は神によるガイダンスであり、私が当時のカリフを見た後にそれを得ることができました。このように生涯で初めて総会を聴取したり、中世の誓いの至福に満ちたシーンを見たり、それに参加したりした後、私は自分が新しい人生を得たように自分自身に変化を感じています。アルバニア・ポロンビアさんはドイツで歴史の教師をしています。彼は3年か4年前に中世の誓いを立てました。彼は述べます。今年はイギリスの年次総会にバーチャルで参加しましたが、私はまるで自分自身がそれに参加しているかのように感じていました。集会の雰囲気と当時のカリフのスピーチの強い影響があったので、まるで私が肉体的に総会に参加しているかのように感じました。この世界規模の集会は、ジャマートの中に団結さがあることの明白な証明です。全世界のアハマディたちが当時のカリフの手で集められています。すべてのアハマディは自分の義務を理解したいと思っています。彼は言います。すべての人々は当時のカリフの指示を聞くのを待っており、それに従いたいと思っています。彼は言います。彼は閉会のスピーチで非常に単純な言葉で非常に明確な指示を私たちに与え、そして彼の言葉は社会のすべてのセクションが簡単に理解できるようなものでした。このアドレスは私たちを特に女性の権利における多くの問題があるアルバニア社会に住んでいる私たちを自分の責任に直面させています。それからニジェール地方からの女性であるグナ・ルムジーさんは述べます。今日ラジナ向けのスピーチを聞いた後、私は女性の権利と女性の責任について本当に理解しました。そして彼女は言います。あなたがハズラット・アンマジャンについて話したとき、つまり彼女がどのように子供たちに気をかけ、彼らに理想的な訓練を与えていたかについて話したその時に、私も自分の子供が模範的なしもべになることができるために、彼らの訓練に特別な注意を払うことを誓いました。どのようにアッラーは変化を生じさせています。アデレードのムラビシルサラであるアテフ・ザヘドは述べます。アデレードとロンドンの時差は8時間半です。総会のすべてのプログラムはここで深夜に放送されることになっていました。人が来ないか出席率が悪いのではないかと心配していたが、人々は並外れた誠実さを示し、金曜日が営業日だったのに、人々がモスクに来てスピーチを聴取し、国際中世の誓いの時にも人々が来ていました。彼らは朝の3時まで起きていて、閉会のスピーチを聴取しました。みんなのヒラファトへの愛は見事でした。このために MTA にも感謝の気持ちを表しています。カザフスタンからのグリアン・アイ・マキナさんは述べます。年次総会は神の恩寵により成功裏に終了しました。当時のカリフと他のスピーカーたちによる様々なトピックのスピーチは非常に有利的で興味深いものでした。これらのスピーチは私の心に特別な影響を与え、私は説教する方法も学び受けました。私は他のリスナーもこのようにして彼らの質問に対する答えを得ることができただろうと確信しています。同様に神が私に忠誠の制約を改める機会を与えました。アッラーが人々の心と目を開き、彼らが共同を受け入れるものになりますように。イメンからのシーマ・カシムさんは述べます。私たちは総会のプログラムを見ました。まるで天国にいるかのようでした。イスラムの太陽が私たちに再び昇り、私たちの心と魂を改めてくれました。真の信仰、愛、団結さと道徳の精神が私たちに吹き込まれました。私たちはあなたから遠く離れていたが、私たちの心はあなたと共にありました。私たちは同じ家にいました。このつながりが感じることができるのはアハマディだけです。私たちの国では大雨が降っているにもかかわらず、総会の3日間はすべて
晴れた天候に恵まれ、アッラーの恩寵により、私たちは総会のすべてのプログラムを上司することができました。神はヒラファトに永続性を与えますように、それがなければ私たちの存在も目標もありません。それからケバビルからもう一人のアラブ人の女性であるドアさんは述べます。私はあなたのスピーチをメモしようとしています。閉会のスピーチでは女性への権利に注目を引いてくれたため非常に感謝しています。私は自分の権利と感情を守る宗教を信じています。私は非イスラム教徒である自分の友達の前でこれらすべてのことを語るのを誇りに思います。それから女性の立場から男性への権利についてもお話しいただき、それによって私は自分の父、兄弟や夫への権利を十分に果たしているかどうかがよくわかりました。忠誠を誓ったとき、私たちは自分たちが実際に当時のカリフと一緒にいて、私たちの間にいかなる国も海も存在しないことに気づきました。私は非常に嬉しく思い、そのためまるで私の心臓が張り裂けるのではないかのようでした。ヨルダン出身の女性であるアマト・シャフィさんは述べます。私は年次総会の初日のスピーチを聴取しました。そして私は自分の責任に気づき、体が震えてしまいました。2日目のプログラムの時、ワガンダと呼ばれる村のアハマディたちのハズラト・マシヘマウおよび当時のカリフへの愛を目撃しました。この村は非常に献身的で、住民は生活必需品も得られないが、それでもこの村の長老の一人の言葉を聞いて、私の目は涙がこぼれてしまいました。彼は自分がアッラーとその人、そしてマシヘ・マウドを愛していると言っていました。これはとてもシンプルな言葉でしたが、私の心には大きな影響を与えました。それからエジプトのマルバ・アブドゥッラさんは述べます。アミルル・モメニンよ、あなたは自分のスピーチと他のスピーカーのスピーチで私たちの心を精神的な富で豊かにしました。その瞬間、私は非常に精神的になり、自分の主に会いたいと切望していました。私はあなたによって言及された満足した魂の段階に到達したいと思っています。私の心は私が自分の周囲に気づかない程度で神の愛と神に会うことへの情熱に夢中になることを望んでいます。私の体は人々の前にいるのにもかかわらず、私の魂は神とその人への愛の空を飛んでいるかのようでした。アラブ人には特別な能力があり、彼らは言葉遣いが上手で、誠実さと忠誠心を表現する方法を知っています。アッラーが彼らに信仰と堅実さにおいて進歩を与えてくださいますように。次に、マレーシアの新参者であるナズラン・アズガンさんですが、彼は非常にシンプルな生活を送っている非常にシンプルな人です。財政状況もよくありません。彼はインターネットで集会を見るためのお金を少しも持っていませんでした。彼は家の前の木からマンゴーを切り取り、それらのマンゴーを売り、そしてその販売から得たお金でインターネットのデータを買い、総会のプログラムを聴取したと語っています。ギニア・ベサオの非アハマディアの一人であるシニ・バルテさんは集会のプログラムを聴取しました。彼は言います。私は人々がこれほど愛と敬意を持って自分の指導者の話を聞くこのようなプログラムを今まで見たことはありません。彼はすべてのジャマートが一つの手に集まっていた国際忠誠の誓いのシーンだけを見たのです。これらのシーンを見た後、私はジャマート・アハマディヤが自分のカリフに完全に従い、これこそが彼らの進歩の秘密であり、実際にはジャマート・アハマディヤが真実なジャマートであり、あなたたちが真実の道を進んでいると確信していると。メキシコのソライヤ・ゴメスさんは述べます。イギリスの年次総会のスピーチを聴取することができました。女性への権利に言及され、家庭環境をどのように改善できるかについての閉会のスピーチは最も興味深いものでした。これらは
私が自分の人生で従おうとするイスラム教の教えです。それから中世の誓いの儀式によっても非常に感動し、言葉では言い表せないほどの状態でしたが、私はとても嬉しくて幸せな気持ちでした。ゲニア・ベサオの新参者である女性は、非アハマディアである女性のゼブンネサを総会に連れてきました。彼女は言います。彼女は紹介の3日間のすべてのプログラムを、特にあなたのすべてのスピーチを聴取しました。そして最後の日に、その非アハマディアの女性は、モスクで次のような発表をしました。私はジャマート・アハマディアについて多くの意義を持っていたが、あなたたちのカリフのスピーチを聞いた後、それらの意義はすべて取り除かれ、私はアハマディアを受け入れるのを発表し、そして自分の息子もジャマート・アハマディアに仕えるために捧げると。ゲニア・ベサオのある村の女性であるカンバー・キタさんはイギリスの総会のプログラムに参加しました。世界的な中世の誓いについて聞いたとき、彼女はモアッリムにその詳細を尋ねました。モアッリムさんは中世の誓いの10の条件を教えてくれました。したがって、この女性は中世の誓いの儀式に参加し、中世の誓いの言葉をすべて唱え、そして閉会のスピーチも聴取しました。最後に彼女はこう言いました。私は国際中世の誓いが行われた当時にアハマディアを受け入れたが、今、このスピーチの後、私は現時点でイスラム教徒のウンマを救うことができる者がいるとしたら、それはヒラファテ・アハマディアだけであり、今日私はアハマディアに参加することを発表し、自分の子供たちにもアハマディアを受け入れるようにアドバイスします。なぜならば、アハマディアこそが真のイスラム教であるからだと。次に、今後ブラズウェルの宣教師は述べます。様々なジャマートで総会のすべての放送を MTA アフリカを通して集合的にライブで聴取することができました。人々がスピーチによって非常に影響を受け、アッラーの恩寵により、これらの日々の間、23人がこれらのスピーチを聞き、総会のプログラムを聴取したため、中世の誓いを立てました。今後、ブラズウェルからのミスター・モンボロ・ビン・ジリさんは、キリスト教徒であり、集会に招待されていました。彼は2日間総会のプログラムを聴取しました。彼は言います。私はここで2日間、アッラーへの権利、人間への権利、生けさと許しを追い求めることについて聞いており、これらは私の心を勝ち取り、私は自分自身の中で変化を感じています。それと逆に、チャーチでは魔術や悪魔払い以外に何も教えてくれないのです。ここで精神的な平安を得られるので、私はあなたたちのジャマートに参加することにしました。したがって、彼は中世を誓い、ジャマートに参加しました。ブルキナファソのイスラム教徒になったばかりのミセ・ビサさんは語ります。私がカリファトル・ムシーを直接見たのは初めてです。私はイスラム教に改宗したばかりですが、私は世界が一人の指導者の手によって団結されなければならないという疑問が常に頭に浮かびました。今、ここでジャマート・アハマディアの人々を見たとき、そのような団結さが見えたので、私は彼らと一緒にアハマディア・モスクで礼拝を捧げ始め、今日、イギリスの年次総会と MTA を通して、すべてのアハマディたちが関与していた国際中世の誓いに参加しました。これらすべてを自分の目で見て私は満足し、みんなが唯一の手で団結されるべきだという私がいつも思っていたことも私は目撃し、私のその質問に対する答えが得られました。ですから、今日から私はアハマディアを受け入れることを宣言し、自分の家族にもキラファトに従うように言いたいと思います。スリランカのプレジデントさんは、ある人のアハマディアへの改宗について次のように述べています。地元のジャマートで集合的に総会を聴取するように手配されました。コロンボでは国の状況のために交通の深刻な困難にもかかわらず、85人のアハマディと非アハマディの人々が総会と国際中世の誓いの
プログラムに参加しました。この機会に2人が忠誠を誓ってジャマートに参加しました。同様にライブストリーミングを通じてノゴンボ、ソシアラとポロンロワでもジャマートの人々が集合的に総会に参加し、すべてのプログラムがタミル語で通訳されることもありました。これらのプログラムの結果、4人がアハマディアを受け入れることに恵まれました。アルバニアについてのレポートですが、そこで YouTube を通して同時通訳が放送されており、アルバニア、コソボ、マケドニア、ドイツなどのアルバニア人がそれを聞いていました。説教されていたアルバニア人のイスラム教徒の一人であるアルバルトさんは、初めて英国の年次総会の閉会式に参加しました。総会が終了した後、彼はこう言いました。カリファトル・マシーのスピーチには、聖クランの説と聖預言者の生涯及び合理的な議論が備わっていたが、それは非常に単純な言葉でした。彼はまた今日のスピーチで女性の権利について異議を唱える人々のすべての質問に対する答えも説明しました。戻ってからしばらくして再び彼からの電話がかかってきて、彼はジャマート・アハマディアと年次総会についての自分の気持ちを表していました。彼はジャマート・アハマディアが真のイスラム教であると言いました。中世の制約条件に言及されたとき、彼はジャマートのアルバニア語の本を参照し、その中で10の中世の制約条件が記録されており、私がそれらを読んだので、今私は忠誠を誓うつもりだと言いました。したがって彼はジャマートに参加しました。今後ブラズウェルのモアリンは次のように述べています。ヨコスティビという女性の夫はすでにアハマディアを受け入れており、自分の妻にもイスラム教を受け入れてほしかった。説教したり祈ったりしていたが、妻がチャーチを辞めるつもりではなかった。年次総会を聴取するために招待されました。彼らは3日間も総会のプログラムを聴取しました。そして総会の最後の日にその女性は次のように言いました。私は3日間から自分の牧師とあなたたちのカリフの話を比較していました。私はあなたたちのカリフの話に非常に重みがあり、すべての言葉が心に響きますが、私たちが毎日聞いている牧師の話が私たちの心に影響を与えたと感じたことは一度もありませんでしたと。したがって彼女は忠誠を誓い、ジャマートに参加しました。これらは人々に起こったいくつかの出来事であり、私がそれらを説明しました。総会の際にプログラムの進行中にご覧になったように、著名な人々からの多くのメッセージが寄せられました。世界中の様々な政治家や指導者からの126通のメッセージが寄せられました。そのうち101通が動画で、25通がテキストメッセージでした。閣僚や議員たちからのメッセージがありました。イギリス以外にメッセージを送った国々の人には、米国、カナダ、シエラレオネ、ウガンダ、リベリア、ニュージーランド、スペインとオランダが含まれています。ライブストリーミングサービスが53カ国で手配され、それによって53カ国の人々が英国の総会に参加することができました。そしてヨーロッパでもアフリカでもアジアでもこれらの53カ国の81カ所で人々が参加することができました。今年はコロナウイルスの影響によりマスコミとメディアの報道陣が一般的に招待されていませんでしたが、2つのメディアアウトレットが特に許可を求めたため許可されました。プレスセクションは今年年次総会についてどのように世界に伝えられるかが非常に困難であると思っていましたが、アッラー自身がそれを手配し、報道用の手段をもたらしました。2つのメディアの人々が来て、BBC も来て、そしてそれに加えてもう一つのチャンネルの人々も来ました。
その他に BBC、ITV、メトロ、LBC、BBC ラジオ、サレ、BBC サウストゥデイ、BBC ニュース、ウェブサイトなどで大々的に報道されました。他のメディアでも同様に取り上げられました。そしてこれらを通して他のメディアも報道しました。このように8つのメディアアウトレットが地域レベルでも総会を報道しました。これとは別に28のウェブサイトが総会に関するニュースや記事を発行しました。これらのウェブサイトは100万人以上に届いています。活字メディアで見た場合、総会に関する新聞記事は14件あります。そしてこれらの新聞の読者数は120万人です。様々なテレビチャンネルの32の番組で総会が放送されました。これらのテレビチャンネルの視聴者の数は1200万人を超えています。33のラジオ局のプログラムで英国年次総会に言及されました。これらのラジオ番組の聴取者の数は100万人を超えています。ソーシャルメディアを通じて一部のメディアアウトレット、ジャーナリスト、著名人がこの総会に関するメッセージなどを送りました。それは1200万人以上に届きました。また、プレスおよびメディアチームがビデオを作成してソーシャルメディアに投稿したところ、23万4000人以上が視聴しました。これらすべてを合わせて5750万人以上まで総会が報道されました。ジャーナリストが来ることを強化されていなかったので、プレスおよびメディアチームは32人のジャーナリストにジャマートの布教部門のヘルパーたちのヘルプでランガルハナからの食事を送りました。彼らはそれに対して非常に前向きに反応し、とても感謝していました。BBC サウスの特派員であるジャーナリストのエドワード・サルトは次のように語ります。私は総会で素晴らしい時間を過ごし、おもてなしはとても良かったし、スピーチを聞くこともとても良かった。将来もあなたたちと一緒に働きたいと思っていると。もう一人のジャーナリストであるシルビー・ニタさんは、あなたたちのジャマートの寛大さを見て驚いたと言いました。ジャーナリストであるナタシャ・デーワンは次のように語ります。実際には全ての宗教は同じであり、善良な人々は宗教を使って人々を団結させ、貧しい人々を助けるが、悪い人々は宗教を使って悪行をしています。そして年次総会は確かに善良な人々の実例だと、1885枚の写真とビデオが MTA によってソーシャルメディアにアップロードされ、これらにより400万人までこのニュースが届きました。21万3000人がこれらの投稿を気に入りコメントされました。1236本の動画がソーシャルメディアにアップロードされ、23万1000人がそれらを視聴し、これらの視聴者が費やした合計時間を計算すると47万時間になります。MTA のウェブサイトは2万4000人によって9万2000回以上閲覧されました。MTA アフリカの報告によると、年次総会の生放送が20局のテレビチャンネルで行われ、その一部は政府のチャンネルであり、一部は民間チャンネルでした。それらのいくつかのチャンネルは全国で視聴されています。そのようなチャンネルにはガンビアナショナルテレビ、シラレオネナショナルテレビ、リベリアナショナルテレビおよび様々な民間チャンネルが含まれています。それらによって国際中世の誓いのイベントも表示されました。私のスピーチは20局のテレビチャンネルで放映され、3500万人に届きました。総会の生中継とは別に、総会に関するニュース項目が準備され、アフリカ中に送られました。したがって、総会の3日間で15局のチャンネルは、年次総会に関するニュースを放送し、
それらは1500万人まで届きました。レビュー・アフ・リリジェンスによっても多くの報道が行われました。それらはソーシャルメディアと YouTube で取り上げられました。総会に関して40の記事が書かれ、12のビデオが作成され、110以上のポストが投稿されました。総会の報道は300万人に届きました。したがって、アッラの恵みにより、神が私たちに与えてくださった総会の無数の実りがあります。私が言ったように、起こった出来事と起こった印象の中からいくつかの例を私が提示しました。アッラーがすべてのアハマディの信仰を高め、そして総会の効果が一時的なものではなく永続的なものでありますように。礼拝の後、私がいくつかのジャナーザ礼拝を指導するので、個人たちに言及します。最初の言及は、カナダのクドラトゥッラ・アドナンさんの妻であるヌスラト・クドラト・ソルタナさんについてです。彼女は最近55歳で亡くなりました。インナリッラヘワインナイラヘラジウン。個人は礼拝を遵守し、タハジャド礼拝を捧げ、善良で誠実で天使のような女性でした。彼女は病院にいたが、彼女が説教できなかった医師は一人もいませんでした。ヌスラットさんから聖コランを聞きに来ていたイスラム教徒のアラブ人の医師もいて、彼女はスーラ・ヤーシンを彼女に暗唱していました。どんなことについて語るときも、ヒラファトに言及し、ヒラファトへの忠実な関係がありました。彼女の多くの親戚がアハマディではなくスンニ派でしたので、彼女は彼ら全員にメッセージを送り、あなたたちも当時のイマムに忠誠を誓うべきだと説教しました。生存者の中には夫の他に3人の子供がいて、そのうちの1人の息子のラジウラのマンバ、ジャミア・アハマディア、カナダの学生です。息子が2人いて、1人は彼の兄弟で、そして姉妹が1人います。彼女の夫は述べます。私の妻は生涯を捧げた奉仕者のように人生を送りました。彼女は子供たちを訓練するために全力と努力を費やしました。ヒラファトへの多くの愛と献身がありました。私が言ったように、彼女は説教に大きな情熱を持ち、子供たちにもまたその情熱を生じさせました。そして私自身も見たように、彼女の子供たちすべては布教に興味があり、普通の興味ではなく、並外れた興味があります。アッラーの恩寵により、子供たちが特別な訓練を与えられています。彼らはまた読書も好きで、アッラーが彼らに能力を与え、彼らによって忠誠の誓いを立てた人々もいます。私が言ったように、息子の一人であるラジエラのマンはジャミアにいてうまくいっています。神は彼と残りの子供たちも将来に無視無欲に宗教に使えるのを助け、すべての子供が自分の母親の祈りを受け継ぐことができますように。彼女の息子のジャリウッラ・アドナンは述べます。母親は非常に高潔で畏敬する人で模範的なアハマディ女性でした。彼女はアッラーとの特別な関係がありました。子供たちの訓練について非常に気をかけ、常にアッラーに目を向けていました。彼女はみなしごたちのことをとても気にかけていました。子供の頃から神への確固たる信仰を持っていました。彼女はがんを患っており、それが診断された時も彼女はアッラーのおぼし飯に満足していました。むしろ彼女は私たちにあなたたちが強くなるべきであり、アッラーへのあなたたちの信仰はより強くあるべきだと言っていました。彼女はまた自分の意思にこう言っていました。生と死は大きなものではなく、むしろ主なことは誰もがその人に満足し、その人自身も自分の行動に満足するような方法で人生を送るべきだということです。神は彼女の階級を高めますように。私が言及したい2番目のジャナーザの個人はチョウドリー・ラティーフ・エマド・ジャマットさんです。彼も最近79歳で亡くなりました。インナリッラヘワインナイラヘラジオン。神の恩寵によりワシヤット制度に関与していました。彼の家族にアハマディヤが延滞会計士である彼の祖父のハズラット・チョウドリー・モハンマッディン・ワセルさんを通して確立されました。
彼の名前はアンジャメ・アータム・ルハニ・カザイン11巻325ページで313のサハバのリストの3番目でミア・モハンマッディン・パトワリ・バラニ・グジャラット地区として記載されています。チョドリ・ラティフ・ジャマッツさんは66年にパンジャブ大学ラホールで数学の修士号を取得し、教育部門に関与しました。1966年から68年まで彼はタリムル・イスラム・コレッジ・ラブワの講師を務めることができました。同様に68年から94年まで彼は少なくとも26年間シエラレオネで教育部門で教師かつ校長としてとても優雅に職務を遂行しました。生涯を捧げていました。アフリカから帰国後、彼は副ワキルルマール・サニーとして約5年間、そして副ワキルルマール・サリスとして7年間奉仕する機会を得ました。前述したように、彼はシエラレオネのジャマートの学校で教師を務め、そして1971年には定期的に生涯を捧げました。2007年1月に彼はワキルル・マール・サリスとして任命されました。したがって彼の総勤続期間は半世紀以上です。彼の妻のラシダ・ラティフさんは述べます。私の夫がシラレオネにいたとき、私は結婚してそこに行きました。私がそこに行ったとき、彼は私にこのようにアドバイスしました。生涯を捧げた奉仕者がアジアの食品を買ったり食べたりするのが難しいので、生涯を捧げた人と彼の妻は地元の食べ物を食するべきです。ですから、あなたは地元の食べ物を作ることを学ぶべきだと。そのため、後で私たちにとって非常に楽になりました。彼は非常に素朴な性質があり、思いやりがあり、彼と一緒に働いていた人たちも彼の良い行動についてよく言及しています。誰もが彼を高く評価しています。アッラーが彼を許しと憐れみで扱い、地位を高め、彼の生存者たちに忍耐を与えますように、彼には息子と娘がいます。彼の一人の息子は子供の頃に亡くなりました。彼らも彼の善行を続けることができますように。3番目の言及は、アザードカシミールの地域のミーラ・ブルカ出身であるモハンマド・アリムさんの息子のムシターク・アマド・アリムさんについてです。彼は2022年7月19日に60歳で亡くなりました。インナリラヘはインナイレヘラジウ。アッラーの恩寵により彼はワシヤット制度に関与していました。彼の生存者には妻のアズマットビビさんに加えて6人の息子と2人の娘がいます。3人の息子と1人の義理の息子は聖コランの暗記者です。3人の息子はムラビです。そのうちの1人はハフィズ・ムサバル・アハマドです。彼は西アフリカのセネガルにいます。2番目はハフィズ・アクラーク・アハマドさんです。3番目の息子はアブドゥル・カリクです。彼は考古学の専門勉強をしています。とにかくセネガルにいる彼の息子はジャナザ礼拝の時に出席できませんでした。アッラーが彼らにも忍耐と勇気を与え、個人も憐れんでくださいますように。私が言ったように礼拝の後、彼らのジャナザガイブ礼拝を行います。الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر
بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر